皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。クッキーヌの部屋へようこそ。今日お話しするのはスピリチュアルハラスメントについてですね。スピリチュアルハラスメントという言葉はないと思うんですけれども、もっと強い言葉を使ってうちの生徒さんには説明してるんですけど、これ YouTube ですので言葉が禁止だったりするかもしれないので、ちょっとやんわりとした言葉としてスピリチュアルハラスメントという言葉を使いました。で、スピリチュアルハラスメントっていうのはどういうことかっていうと、スピリチュアル関係のスピリチュアル大好きな人たちのオフ会とか、そういう仲間うちの会合とかに出た時に誰しも一度は経験したことがあるとは思うんですけども、頼んでないのにリーディングしてくる人とか、頼んでないのにヒーリングしてくる人とかいるんですよ。で、最初のうちはそれがね、嬉しがられたりとか、やってもらった方も喜んだりすると思うんですけども、それ頼んでないのにやってくる人っていうのはエスカレートすると、もう頼んでないのにあなたの守護霊様が言ってるからあなたはこうした方がいいとか、もう本当に相手を支配したいっていう欲求がある、もしくは相手に対して自分がアドバンテージに立ちたい、だから優位に立ちたい、人間関係において優位に立ちたい、もしくは相手を支配したいっていう潜在的な欲求、もしくは人注目を浴びたいという潜在的な欲求が隠れてたりするんですね。そういう頼んでないのにリーディングしてくる人っていうのは、で、いい例だと、まあこれは知り合いと知り合い、2人とも知り合いなんだけど、その知り合い同士で起こったことっていうのは、なんか人を使いっ走りにしだしたんだって、その知り合いとその知り合いが。で、こっちがもう使いっ走りに。で、こっちの方はチャネラーさんで、こっちの人は別にチャネラーでも何でもない友達なんだけど、それで最終的に使いっ走りにしてジュース買ってこいとかって言ってきて、で、嫌だって言ったら、神様が買ってこいって言ってるのよみたいなことまで言い出したらしいんですよ。それしたらもうさ、それってさ、あれ、相手を支配したい、通り越して、もうエゴだよね、みたいな。しかもその人はちゃんと繋がってんのかね、みたいな話になるし。まあ本当に、だから頼んでないのにリーディングする人に限って、あなたの守護霊様がこう言ってるとかね、あなたのガイドがこう言ってるって言って、他人を自分のいいように変えようと思ってるのね。それって大体がエゴから発信で、本当にスピリチュアルな存在とつながって言ってることではない場合が多いですね。だから皆さん気をつけてくださいね。チャネリングできるようになりました、エネルギーワークできるようになりました、ヒーリングできるようになりましたっていうと、もう本当に相手の許可なく勝手にリーディングしたりとかね、勝手にチャネリングして相手にメッセージ、私もね結構ありませんね、もうないですけど、スピリチュアル歴15年くらいなのでもうそんなことはないんだけど、最初の頃は勝手にですよ、あなたのリーディングしたのがこうでこうでこうだとかって勝手にリーディングメールが送ってこられたりとかね、いろいろもう占いに関しても、私占いも結構プロだったりするんで、そういうことやってくる人にはピシャって返すんですけど、あなたは何々空母だからどうした方がいいとかって勝手に送ってくる人、生年月日とか載せてる人、そういう人がいると、まあ、勝手にそういうことをリーディングしないでくださいっていうことと、その人よりも詳しい知識でそのことに関してご返答をさせ上げるともう黙ったりするんですけれども、やっぱりいい気分しないですよね、勝手に言われたりとか、勝手にチャネリングリーディングされてもいい気分しないし、勝手に占いとかでね、生年月日をもとに占いしてその文章を送りつけられてきても困るしね。それとあと一番困ったのは、勝手にエネルギーワークをして、勝手にエネルギーワークをした後にあなたのなんとかかんとかのなんとかを私が預かってますのでどうのこうのとか言って、はぁみたいな話になってくるでしょ。そうするとなので、勝手にやって、ね、これだけね勝手にやっちゃいけないですよって言っても、女性の人ってたまにね、でも夫と子供は私の一部だから他人じゃないんですみたいな話になってくるんですけども、
同じですよ。夫とか子供とかに関しても基本的には相手の許可を取らないとリーディング、チャネリング、ヒーリングしないでください。それはどういうことかっていうのは、相手のスマホを勝手に見てるようなもんですからね。相手のパソコンのハードディスクの中のを勝手に見てるようなもんですからね。そしたらね、いや私旦那のスマホは全部チェックしてますっていう女性がもしいたらね、あそうですかで終わっちゃうんですけどねでも基本的には嫌だよねという形で、チャネリング、リーディング、ヒーリング、占いもそうですけれども、できるようになったからといって相手に関して相手の許可なく見るというのはタブーです。もう本当にタブーですね。で、嬉しいって人もいるかもしれないですけれども、その関係がね良好で対等ならばいいかもしれないですけども、だんだんとこっちの方がリーディングやチャネリングとか占いとかを勝手にする人がだんだんと支配欲というのを必ず出してきて、それでもう本当にねなってくるという形に、でもうマインドコントロールとかしてくるし、まあ、アドバンテージに立ちたいということになってくるから、話が堂々巡りになってきてますが、そういうことには注意してくださいということですね。だからこれからチャネリングやリーディングできるようになった人も、なったようになった人も、相手の許可を取って相手がいいって言うんだったら言うということね、勝手にメールを送りつけたりしないってことですね。いろいろあって、まあ最近そういう問題があったっていうことではなくてね、そういうことが起こりそうだっていうことなので、ちょっと注意してほしいっていうのと、やっぱりチャネリング、リーディング、ヒーリングを習いたての人っていうのは、できることが嬉しくてそういうスピリチュアルの会合に行くと、相手に望まれてないのにあなたに何とかの霊がついてるとかね、あなたに何とかだとかって言い始める人がいるので、それはちょっと注意した方がいいですよっていうことを言いたいと思いました。以上です。あ、ポチッとな。福地味の部屋にチャンネル登録すると自分の興味のあるジャンルの動画だけ見れるよ。